今まで2回やらせてもらってて、4本やってきて分かったんですけど、はいはい、うん、何でしょう、靴も違うから足痛いんですそれはええやろ俺がサイズを間違えたんやからなんで俺のを着るの、俺が着て俺がアリノのを着るという君の名的なさ言い方してるけど入れ替わりや、入れ替わり服も着回しできちゃう仲良しな良い子がインディーゲームを仲良くプレイ。良い子のインディーでお宝探し生活、今回も斬新なゲームが揃ってるみたいですよ。さあ、はい、こんにちは、今回はどのインディーゲームをやりますかということです。ちょっとこれなんか気になんねんな、ゴロゴア今までと違うようなこの幾何学模様というか、なんか砂糖菓子であんなん作ってくれるとこあるよな。砂糖なんかこうふにゃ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 ってやって、べっこ飴のことかな、べっこ飴砂糖菓子とべっこ飴全然違うよ。でもこのグラフィックが綺麗なのが今まで選んでなかったね。行ってみようか、今までとちょっと違う感じ、はい、何やろうな、何タイプやろ。浜口さんが操作、現れたのはあれ、アート系何それ、アート、あーなんかおった、どういうことやろうこれ、なんか通った、アクションかな、何やろう、 B、 うわー色塗りかなマリオペイントみたいなことなんかすごいおしゃれな感じやぞ。何あれ、掴んで見てんのか、うん、これか、いやそんなこと、逃げなきゃやばいぞ、なんかでかいの来たな、これかB か、押したった、違うな、あれ何やこれ、ポチッとな、あ来た、あ気になるところに寄ってけんだ、寄ってった寄ってった寄ってった、 B なんか重とる、なんか重とったな、重とったどういうゲーム、もう始まってんのかな、何これ全然わからん、何これどうなってんの今、右上のこうめくりたいわあれ、なんかちょっとページみたいなめくってみようか、めくれんのそれ、あめくれた戻して、設定画面になったため戻そうとしますがあどこ行くの、あれどこ行くの、なんかエンドロールみたいになったよスペシャルサンクス出てきた、どういうことや、なんかこれおもろいゲームやったな何にもやってないで、改めて先ほどのシーンからどうすればいいのでしょうか。なんだ、あ、なにこれ動いた、どうしたの、うん、なんか動いた、一枚の絵が分かれ窓と風景の2枚に、うん、なんだ B、 お、なにこれ、どういうこっちゃ、どっか行った、うん、おったおった、あれどっかで見たよなって言ってんのかな、あそこや、その青いのや、それや、なにこのゲーム、何の説明もないまま絵が描かれたパネルを動かしていく不思議なゲーム、手が出たらこう動かせるってこと？ちょんだ。あ、いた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 。あ、この桶探すんかな？ちゃうか。あ、これだ。あ、これや。あ、あった。あ、三角出た。移動した。怪我してるやん、あの子。どうした？どうしたの？どうしたの？何あったの？あれ？ちゃうな、カラス、カラスにつつかれたのか、入れんちゃうか、あ、違う、ちゃうな、あ、子供入れんのか、反対、これか、これを上にか、うん、入った、おい、なんやこれ、めっちゃおもろいやん、なんや、どういうこと出てきた、なんかこれでストーリー進めていくの。そう、ゴロゴアは絵を組み合わせていくパズルゲーム。4つの枠に絵を配置しながら拡大したり横にスライドさせたりして
正しい組み合わせを見つけるとストーリーが展開していくのです。何これ、パズルゲームになるの？シュールやな。若手時代、シュールを売りにしていた2人もうなるゲームデザイン。どっかまたアップできるのかな。か、これが取れるとか。あ、取れた。あ、進んだ。お、なんかまた考えとる。あ、あったな、そのマーク。どっかで見たよ。その公園のとこで見たよ、鳥の。あ、B って書いてある。 B 押してみるか。あ、A のとこ行くんかな。これまた壊れちゃうか。あ、行った。あ、繋がった。あ、繋がった。うわー、なんで？すげえ。たまたま上に持ってっただけちゃうの。浜口さんのファインプレーで繋がった2枚の絵。皆さんならこの後どうしますか？青だ、青のとこだ。これやな、グイ。なんかどけれるんちゃうか、どけられたと。これリンゴ入れるんちゃうか、ここに。入れへんわ、あれ。あ、あ、で、カラス上だ。あ、違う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 。なあ、あ、これ上か。おい、お、飛び立った。おい、落ちた。リンゴゲット。かなり没頭している2人ですが、ここでプロロープロロー、なんや。お試しプレイ終了。続いてちょっとしたミッションに挑んでいただきます。はい。緑のリンゴを取ってください。先ほど赤いリンゴを手に入れたように、緑のリンゴゲットを目指します。早速絵を動かしていきます。赤いリンゴ取れたもんな。なんかあの階段になんかこう持ってかなあかんねやろな、何か。あった、緑階段か。左上の階段の吹き出しが気になります。なんか寄れるな、寄ってみようか。あ、それの中にこの絵をはめんじゃないの、右下の絵を。これか。うん、ほら。おお、あ、いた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 、行きよった。で、のけるんじゃん。うん、ほら。お、移動した。ほら、さっきの想像した、うん、やつだ。来た。あ、リンゴ落ちてくんちゃうか。リンゴないよ、上にリンゴないね。あれ、もう一回かぶせる。ああ、これでかぶせんねや。来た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 。ああ、移動すんねや。へえ。面白。感動する良い子の二人。さあ、お次は？あっちに行くんやろ。これ移動させるかな、こっち。あ、いや、来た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 。移動した。うわ、右行くやん。うん。あ、行った行った。あ、行きよったで。探しに行かなかんや、あの子。これこっち行くのかな。あ、探しに行けるわ。おった。あ、あれ、どっか行きよった。下がったな、埋まってもうてんなっていうことや。穴開けなあかんのか。なや、これこれなんかあるな。なんかあるな。のければ。あ、取れた。どれこっちゃ。取れたよ。これ重ねてみるか。ちゃうか。これ重ねるのちゃうか。ちゃうか。ニュルンってニュルンってやられてるよ。重なる絵がないか必死に考えます。あ、そこか、そこにはめんだ。これをか、うん、あ、はまった。おお、うわ、入った。いったいったいった、どこ行ったぞ。え、行けん。行けた行った行った。あ、なんかどんどんタンスの絵に近づいてきてる。ピコーンって言ってるよ、ピコーンって。これや。何、足洗ってもうてんの。あそこに置くの。あ、けよ、リンゴあるで。え、ネズミ色やで。緑にしなあかんねや。なんかこれあるんちゃうか、意味が。これ戻る。お、戻れんねや。うわー、なんだ、緑にしてるな。これがヒントやな。どこだ。壁から楽園行けて、左下か、今左下の手前ぐらいだ。そこにしながら、ね、
リンゴを緑にする方法を探ります。あ、なんや、どういうことや。なんでもないわ。なんもないか。なんでもないな、なんか入れんねやろな。なんか入れんねやな。ランタンにそこ真ん中のやつが、ええやつが来んねやろな。どっか行けるとこあるか。ないですか。あ、グイッと寄ってました。これ入れんちゃうか、これに入る。全然入らん。思わせぶりなランタンは一旦置いておいて別の方法を探します。へえ、初めてやな、こんな。何それ、おしゃれ。シャレ。あ、出てきた。びっくりした。これ出てきたぞ。どうすんねや、これ。なんと右上の絵を動かすと、下から新たな絵がお目見え。リンゴは穴が開いた状態に。さあ、あとはリンゴを緑にするだけ。これさ、こうちゃうか。どういうこと。これ液出てんちゃう、これ。で、B 押すんちゃう。外れ。いやー、意味がねー。あら、うわ、どうした男の子。なんか迷ってる。あいつが来てから変わったんだみたいなことか。当たって、ギュイン。あ、緑やった。 B か、ちゃうな。あ、それをこれに入れんだ。なるほど、こうか。 OK。 あ、OK。 外れ。カチン。 あ、それをリンゴにはめんのか。なるほど、ちゃうか。これか、こうか。これ違うか、柄が違うか。ちゃうな、どこって。 あれだ、左下に持ってる。あ、でもいけるぞ。グイッと、ほら。あ、いけた。あ、ランタンだ。それランタンだ。グイッと。あ、違う。なにこれ。あ、あ、これか。ええやそこ。うわぁ、怖い。見てる。これかな。違う、わかった。何？わからへん、俺。正解を目の前にして路頭に迷う浜口さん。こうか。あ、違う。今探してるの何ですか。緑ですよ。え、何がですか。今探してるの何でしたっけ。リンゴです。リンゴ緑ですよ、うん、こうか。あ、こうや。あ、緑になった。よっしゃ、入った。うわー、すげえ。お見事。で、B。 よっしゃ、入った。緑のリンゴや。うわー、なんか面白いな。ミッションクリア、おめでとうございます。 ありがとうございます。やりました。うわー、変わったゲーム。ミッションは終わったのですが、ほら、ランタン上で、ほら、キャー、ついた、電気。うわー、面白いな。何これ、絵本っぽい感じな。ちょっと透けてる絵本みたいな、うん、で、あのランタンをあっちに持ってったら、どんどんやってまうわ。何やろうこれ。終わりですよ。次に遊ぶゲームを選んでください。どんどんやってまうな、おもろい。家帰って買ってください。いやー、ほら、鏡に近づいた。今日はこれでいっちゃおうか。名残惜しそうですが、プレイはここまで。この先も驚きの連続、さまざまな仕掛けがあなたを不思議な世界へと誘います。ザ・お次はどうしようか。何しようかな。もう一回ゴロゴワ行く。どんだけハマってねと思われるぞ。、うん、その横のやつしてみようか。インバーサス。インバーサス。おう、選んだのはインバーサス。まずは浜口さんが一人でプレイ。操作方法を確認。オクラや、オクラがある。真ん中にオクラがある。似てるけど。上に打つ、左に打つ、うん、ああ、横に打ったり、横に打ったり、横に打ったり。あれ、なんで3つ打ったの、さっき。ボタンを押すと、弾で攻撃。強さかな。サクセス。サクセス。何サクセスって。え、チャージアタック。なんでサクセスって言うか今。チャージして、ドン。あ、これや。ああ、それで3つ出たんや。チャージして、ドン。ボタン長押しで3発の弾が撃てます。チャージして、ドン。
サクセス、サクセス。なんでサクセスっていうの？インバーサスはボタンの配置に合わせて球の出る向きが変わるシンプルなシューティングゲーム。またタイルを打つことで自分の陣地が増え、動ける範囲が広がります。チュートリアルを終え、アーケードモードに挑戦。レディーゴー。あの敵やつけた。よし、やつけた。このモードは赤い敵に当たらないようハイスコアを目指します。あ、撃ってこい。チーズン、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 チーズン。来た来た。あ、間違えた。え、あ、なるほど。チェインだ、チェイン狙いだ。敵同士が近くにいる場合、一気にまとめて倒せることも。すると、ここで、わあ、こっち寄ってくるよ、あかんあかん、寄ってくるよ、寄ってくるよ、あかんあかん、ダメだ。怖い。なんて言ったの、なんて言ったんすか今。ダメだ。でもおもろい。これはおもろい。時間が経つにつれ敵の数も増加、難易度が上がっていきます。あかんか、あかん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 。ゲームオーバー。なるほど、なるほど。うわー、これ見てるの面白いわ。ほんま、うん、そこへ。めっちゃおもろい。楽しい。うわー、音鳴った。ピュロロ来た。今回のミッションは趣向を変えてバーサスモードで対決してもらいます。バーサスモードは自分の打った球で陣地を広げ、相手を撃ち落とせば勝利というルール。先に5ポイント取れば1ゲーム獲得、2ゲームを制した方が優勝です。1試合目、スタンダードなマップで勝負。よし、勝負や。有野さんはこれが初体験。うわー、あー面白い。うわー面白いな、これ。ダメだ、ダメだ、あーやめた。くっそー。インバーサスのシステムに、スプラトゥーンみたいな感じや。陣地を取りつつ相手を狙うバーサスモード。2戦目。うわー、いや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 。弾は相殺が可能。あ、なんか取った。うわー、危ない。あー、変なとこ打ってもうた。赤い弾は高速ショットになります。いや、あんたクソ。おもろいな、これ。浜口さんの高速ショットが決まり、ポイントは1対1。いける思ったとこ行かれようなんねんな。いや、危ない。いや、狭い。うわー、あー、危ない。戻れない。うわ、あ、もったいね。せっかく閉じ込めたのに逃げられた浜口さん、逆に閉じ込められます。いや、狭い。あー、弾出ない、弾出ない。弾は連続5発まで。なくなると回復に時間がかかります。いやー、危ねえ、危ねえ。なんと浜口さん、有野さんの高速弾をギリギリで迎撃。まさにミラクルショット。手に汗握る攻防の行方は。うわ、だだだだだ、いや、うわ、危ねえ、くそ、危ない、いや、危ない、危ない、危ない、いや、いや、これ欲しい、これ欲しい。ほら、うわ、取られんかった。うや、取られんかった。いや、あ、いや、よっしゃよっしゃ、危なかった。その後、有野さんが1ポイントダッシュ。うわあ。イーブンで迎えた第5戦。あ、違う違う違う。閉じこもった。あ、ちきしょう。しかし、浜口さんも追いつき、またしても同点に。白熱した戦いを見せる良い子。いや、いや、危ない。くそ。危ない。危ない。撃つなよ、危ないから。うわー、あー、くそ、もったいない。あー、しまった。あー、もったいない。これで有野さん、マッチポイント。実力を白昼してんの。あー、全然。やった。喋ってた、負けた。負けた。あー、このゲーム面白いわ。1ゲーム目は、有野さんの勝利。
続いて2戦目、真ん中にプラスが書かれたマップで勝負。いきますよ。よっしゃ。うわなんだこれ。うわなんかどうなってんの。あーここは壁になるのか。プラスの部分は弾が貫通せず壁として使えます。うわ弾がない。うわやったよかった助かった。なんやねあぶね取られん。危ない。うわなんかうろうろしてるうちに死んでるやんけ俺。続けざまに2ポイントを奪われた浜口さん、今度も追い込まれます。あれ行かれへん。うわやった弱え。その後浜口さんも意地を見せ、危ない。あよっしゃ1ポイントを奪取しましたが、うわ危ない危ない危ない。どうなってんねんこれ。どうなってるか分からへん。出られへん。出られへん。あどうしたい。なんでや。どうしたい。うわあ逃げた逃げた逃げた。うわあ自分から自らやられていってもうだ。散々もてあそばれ、ついに有野さんがマッチポイント。あかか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 危ない。あかかか危ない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 。ああまた負けだ。やだ全然あかん。乾杯や。でもおもろいなこれ。これ面白いな。戦いに白黒はつきましたが、もうちょっとやりたいとエキシビションマッチを開催。マップを選ぶ浜口さん。よし最後ぐらい取るぞ。うわ届かない。さらに隠れる場所が多くなった今回のマップ、むやみに動かず戦略を立てることが大切。なんか奥深いの面白いな。危ない危ない。あ違うなちょっとずれる。危ないなあ。あ違う間違えた壁がない。危ない。違うこっち。危ない。よっしゃ接近しすぎたか。うまく身を隠して攻撃を回避する浜口さん。危ない危ない危ない撃たれる。危ない危ない。違う。危ない。あ、たまらない。どうだ取れ。たまらない。やだ来たー。イエーイ。危ない。やだー。おなんかここええぞ。浜口さん無傷の4連勝でついにこれがマッチポイント。違う違う。あ弾がない。弾がない。いやあちゃうわ。なんか分からん。危ない。うわあ勝手に死におった。くっそやった見失った自分を。あ負けた。よっしゃここ何これ。なんやこれめっちゃおもろいな。さっきまでボロ負けやったのに全然おもろないわ。ボロ勝ちしだした。もう何これ立体的じゃないけど全然面白いね。弾がなくなった瞬間のこの何もできなさ具合な。いける思ってたこれで黒麹になる感じ。いや奥深いなこれな。囲碁将棋の次ぐらいに来るんじゃない。この他にもインバーサスにはバリエーション豊かなステージがたくさん。さらに最大4人で遊べるオンライン対戦も。囲碁将棋に負けないやりごたえ十分な戦いが繰り広げられます。今回2人が遊んだゲームは任天堂スイッチの e ショップで購入できます。また注目のインディーゲーム情報をお届けするインディーワールドも要チェックです。次回お宝探し生活最終回。わかーいわかーいって嫌いだ。シューパーって。またしても2人が大騒ぎ。どんなゲームかお楽しみに。おいおいシューパーってこうな変に目覚める感じ。